膝の上の方がやりやすいかな。ちょっと待って、膝の方がいいかな。大きくなったの。大きくなったよ。腕でしまって。じゃあつでに爪切って。足の爪切って。決して虐待ではないのでなっちゃった。やってちょうど。後ろ足は嫌がるんだね。後ろ足は嫌か。そこをなんとか。終わり。終わり。じゃんにゃん坊主して。これにゃん坊主噂の。ちょっと上に向けてみて。てるてる坊主みたいにして。立てて立てて。出てきちゃった。やね、やっぱりね。もっと立てて。台風来ませんように。台風来ませんように。にゃんにゃん坊主。てるてる坊主ならにゃんにゃん坊主。にゃんにゃん坊主お願いします。